や。たくさんこんばんは。こんばんは。滝様美しすぎる。こんばんは。お、ITD。ITP。ヌーブス ITP 入ったの。やっぱね、土を使って、ね、俺は RH に行ったら俺はこの QTR の誰だっけ、なんかレラントスみたいな人いる。うん。あの人タワーラグイダス。この人多分あれよ、RH の人。レラントス。レラントス。この前ね、ツイッターそれしてね、見たらなんか話したから、そういうところでちゃんと見てるからね。うん。あ、いいよ。火力高か。おでん像入ってるんか。もうパワー11だ。違う、これチャレンジャーに。初めてチャレンジのキャラクター。サッカーされて。これ自分なんだね。誰が使っていいよ、それ。いや、サッカーの。いや、まあ、全員あれ、テイトロで多分、どうでもいいんだ思ったより飛びんな。タワー7枚も使おうかな。使っていいよ。俺こっち使う。ああ、それ多分壊れんな。課金した。バトロワでこいついっぱいあるから動きはしない。強っ。あ、ちょっとごめん。嘘やん。やばい。あれ待って。うまくはないよ。そのオール強かったけど。まあいいか。ガクさんの見てくれは練習中です。おわ、嬉しい。ありがとうございます。奥丸さん、こんばんは。これって当てにくいんだ。Who is the youngest of five of the Queen Walkers? Klaus. 21. いや。お、カズマさんだ。じゃあシングル3本はキモいて。無線だとボルコさん。陸でキモいですと。シングルさんはさ、そんな、なんでそんないじめある？ライダーじゃなくてよかった。ドラマいいんだよ。ドラか。うわ、マジか。レイジ外したんか。ちょっと新兵器対策のあれなんかな。めっちゃ外周ハイテク。あ、そっち行くん？マジそっち行く？めっちゃレイジ使わされるやん。何これ。なんか俺テスタとか距離ばっかりいい会場。
そいつパワー太郎10代やったんや。めっちゃ強くねそいつ。なのになんか敵がまあまあ強い。テロってさ、逆にいや新キャラ持ってるイコールある程度強い。テロってマネージャーやったんや。ごめんちょっと見る余裕ないよ。でさ、RH のテロっているじゃん、ビーム。うん。あの人 RH の強い人やん。そんな偉かったんや。アーリーがメンションしてこの人に消するべきですって。それなんかそれネタじゃない？大丈夫？ネタじゃないの？だってちょっとアイコンがさ、RH のやつ。ああよかった。リュウタが全部落ちたミーム作るかと思った。いや笑えないな。マジ俺のトスが結構やばいけどな。リンコめっちゃ強い入り。こんばんはクイーンオーカーズ。こんばんはうちは。お、はいアーリー。We need space in clan. How to keep? アーリーハロー Thank you。 配信どれくらいやりますか？あと今何分だろう。1時間半くらいやります多分。合計で。この配置ね。懐かしいこの配置。フィックスだ。OK。懐かしい。それ絶対さインド人使ってるやつやな。SSG だっけこれ最初使ったの。誰やっけ？だった気がする。そこはもうなんかインド人象徴の。そうなの。それインド人しか使ってない。じゃあこれインド人。ほんとインディアンウォリアーズ。そのテスラ不運やなちょっと。すいません。やっぱりトチーズうますぎ。こんばんは。インドラガゴマジか。珍しすぎる。おいそっちつく。待ってそれなんで？いやその場で行く。なんかすんごい罠なんだけど。何これ？罠すんごいめんどくさい。わあその鳥の杖。YouTube やってる。うん。あおでんおでんマジ？大丈夫。ガクビッグヌーブ isn't play early invitation まだこれ取り方わからん。 You still have space? 確かにこれ取り方こどこうんうんうんう。あなるほどね。アニハセヨお疲れ様でした。絶対これ。お見えた。月の糸。あそこなん。わこれめっちゃ新兵器だ。これです。なんかありそうやけど。うわちゃんとある。すごい。うわやばすぎやばすぎ。うわうざい。もう一回やっていい？いや、絶対もう一回やる。いや、多分ね、いける。これ
援軍連れてくる想定なのこれは。いや、そういうことじゃなくて。あんまりなんか、そういうのあんま考えてない。これ援軍の位置結構強いわ。ちゃんと最近新兵器対策多くな。お、韓国語ありがとうございます。それはアニハセヨチョヌンペッケスムニだ。なんか、あ、ちょっと待って、死ぬ。それだけもう一回やるやん。やる。ちゃんとやる。でも俺と同じよ。いいちゃんとやる。クラウスその位置多分取れんで。これ初見の愛知これ。俺がこけたやつ。あ、そうかもしれない。俺これ配信でこけた。あ、マジ？いやでもちなみに俺のおすすめ見てよ。これどんぐらい共感できるか。どこ一番最初のやつ。そう、88番のやつ。これない？ニューシージマシン OP。はい。マジさんこんばんは。あ、日本人これもしかして違うかな。なんかテスラめっちゃはめられた感じした。バカヒーローのリンカ来シーズン純正ラバルすることにした。あ、分かった、リュウタ君。何？分かった。いける？またこの入っちゃう。大丈夫。もうそろそろ切りつけようや。アニハセヨ。これベイングローリーやってる時に韓国語勉強したすぎてめっちゃ勉強めっちゃじゃないけど調べてた。めっちゃわかるわ。なんか韓国人とスペイン話ってさ、もう韓国人一挙やったもん。そう、韓国とサーバーに韓国と日本しかいなくて、あれ俺が優秀だって話。どれターゲット。ああ、オッケーオッケー。よし。あ、世界一位来た。おさこの相手強すぎるよ。世界ほっちゃん世界30秒でほっちゃん世界2位やで。ちなみにせいだろ。連合処理しないか。いや、もう俺とクラスのルートも知らんから、これガチだから。ガチ初見は多分こける。待って、俺たちさ、積んだじゃん。だけど、なんで上なんや。あれか、もう勝ち時やん。耐えろ。よしです。リセの見解によると、クイーンは残してもいいから、ロイちゃんの方を突立やる。これ新兵器働いた？あ、タイム取ったか。自分多分5枠ぐらいでこれ。うん。Who is your favorite player?
My favorite player is LP. He's the best in world. あ、じゃあウォールブレイカーちょっと Gak, can I get high from you? Hi, Jericho. 思ったよりバルーン溶けた。Gak, why stars don't do live stream? 強すぎ。よ待ってマジで強いわ。お、つい生活かけてマイベース。じゃあ俺の攻め見てほしい。マジで俺も、いや俺とめっ世界できるやからちゃいい。ちょ、別の場所一緒だったからさ。コメントバカ者かった。スタドラなんかペコパの周辺にてないみたいなコメント来て。バカツボった。ちょっと待って。そしたら俺のやつ見てほしいわ。一番最初そう、88%のやつ。俺多分、じゃあ私があってほしいこれか俺多分、スポーカーの人だ。いやーレジェンド初手引いたら今のやつはあんまりよろしくないんだあれ低いのそっちなのいや、正面、あれは何も考えてないな。攻めやすい方から言ってたけど、よくよく考えたら、This base built こ for れと当たるの I built for なるほど world. ね。学んだわ、ガチで。なんか思ったより流れでいいかったやりにくかったけど青木さん強いわ。それ明日配ろうかな。いやもったいないでしょ、こんな強い。実はめっちゃ燃えてるいやでもマジ防衛多分強いで見てみ。あ、でも昨日の学校から見たら分かるか。リアル強い多分。学校今日も同じ道。うん。 48あ、ちょ。まあまあまあじゃあ、なんで何で取られる。スパドラ全般とか。ああ、これドラゴンに弱い。あ、ウォールブレイカー。いやでもこれ、一般突然プレイヤー絶対勝てるしな。確かに意外と世界2位で持ってるもん。1位しか取られいや2位譲ってよ。やばいよ、繰り上げして。青木さん多分28位ぐらい意外によくね。割と高い。いや違う、突イズ28で。よくねマジ？逆に28人も多い。あグローバルの話そう。あ、そういうこと割と高いと思うよ。突然プレイヤーの中で28位がと。そういうことでしょ？バカモブ。そうではない。まあまあ割と高いと思ったけど。ミストザフリーズ、イエス。間に合うかな？それ間に合うか。うん。ナイスラ、ありがとうございます。If you and class 1v1, who is win? Me, for sure. あロイさん間違えた突然でさ、イーグル壊れてなくて最初7時から7体ぐらい投げたバルーン全部イーグルに落とされてた。いや強っ。あ、やついロイさん間違えいやこれだわ。ナイス。たあとオランブランドがあるやばいフィックス。OK, thank you. あれこれあれいける安定が安定じゃない。いやマジ安定が安定じゃないなと。あ、いやらしいねうお、いやらしいいやでも本当これ安定するからお、ちょ。あ今で俺の今の記憶の中だとこれで今4分の2になった。絶対につく。怖い別に
そうやけど。あ、これも吸っときたいな。という方。これおっさんマジで知っとかんと今後マジで入らない。取れるどれこれベースクラウズ30よりトイレ。うわっえオッケー。えいやこれラバルは多分余裕ない。偉い。これでバリュー10I wonder how much Mujtaba and Stephanie paid people to change name. I don't know about it. Thanks, Gak Klaus never read comment in YouTube. He be like, I'll be live attack and go. How old are you and other members? Gak 22, Klaus 21, Stars 25, Stadra 23, Yuta 27. 待って。これあれか、新兵器村や。これだけは新兵器がマジ使うわ。あ、これクラスの曲見てた。あれこれクラウスとタギで使ったガチや。クラス君ってこれ正解だった。プレイヤーがりゅうたくんこれどうやってタウン起動すんやっけ？やるとしたら嬉しいやけど。あもう遅いわ多分。一番下のあれ、新メニューやってるか。もう新兵器やめた。まさやもう遅いよ。逆に投げん方がいい。ダンスのプランで取れたあれやったらニセのタンクから釣ってシングルにまで。格付けで使っいや俺途中でやめたい。たいやまあ結果ですわマジ？そだけどね普通にちょっと構えるなんかタウン周りとりあえず取れたどうにでもなこれ逆にラバ無視できる最強のオードミングがめっちゃされてたされてるかもしれんいや多分オーフィックスの対象な気がするこれやるとしたらどこ？安いの上だけどおほんま俺のね。そこしかないから逆に。確かにマジでそこしかない。これだってここ通りなんだこれクイラボで一緒にした。あ、じゃあ英語にしますあ、みなとさんこんばんは。星さん looks like high schooler. He can't be 25. Yes, agreed. 星ちゃん高校生って言われてる。